WebRTC コールセンターの最前線電話でよろしくお願いします。まず簡単に自己紹介なんですけども、私、本町未来と申しまして、セルフリーという会社でエンジニアをしております。で私たちの主要のプロダクトとして、コールコネクトというサービスを提供しておりまして、こちらがですね、Twilio と呼ばれるクラウド API を活用したSaaS のサービスとなっております。こちら、より詳細は後ほどご説明いたします。ですね、個人的な活動として、ボッコボというブログを運営しておりまして、主にスタートアップですとか、あとはクラウド関連の記事を執筆しております。はい、ちょっと今日いらしている方が、どういった方々なのかなっていうのをちょっと知りたいので、ちょっと簡単に手を挙げていただきたいんですけど、フロントエンド、JavaScript とか HTML とか、そういったのをメインに書くような方いらっしゃる。インフラの方、ネットワークとかで何でもいいですか。あります。アプリ作ってる。あります。電話、今回コールセンター電話関連とかあります。あとはその他の方ってあります。じゃあ学生の方ってありがとうございます。今日はなんか大学でやるってことだったので、そういう学生の方に対してなんか聞くものがあればいいかなと思って頑張ります。今日のゴールなんですけど、結構今日いらっしゃってる方、コールセンターそもそもどんなものなのか、コールセンターの世界ってどういう世界なのか知らない方多いと思うので、どういうふうに今成り立っているのか、ぜひ理解を深めていただきたいなと思っていて、その中で WebRTC っていうのがどんだけ革新的なものなのかっていうところを理解していただき、それでどんな形で実現されているのかを知っていただき、それでクラウドイノベーションというところのヒントを何かしら掴んでいただけたら今日のトピックなんですけども、まずはその最前線っていうからには、今までどうなのっていうそのちょっとした歴史をちょっとご説明したいと思います。で、コールセンターがどんな形で動いているのかということを知っていただいた上で、じゃあこの WebRTC を使ったコールセンターって何が新しいのというところをご説明いたします。で、その後ですね、WebRTC のコールセンターの実例というところで、デモを通して、皆さんにお見せしたいと思います。その後、ちょっと終わりで、いくつかブランチを紹介します。ではですね、まずちょっとそもそもの話なんですけども、電話ってなんでつながるのかってところ、これって結構すごいことで、もう何十年前から電話ってのは存在しているんですけども、例えばリアルタイムで遠くにいる人が音声を通じてコミュニケーションをする。今のウェブの時代でようやくウェブでもそれなりに音声通話ができるようになったんですけど、電話ってもう何十年前からありますよ。で、この電話の一番の大事なキーワードとしては交換機っていうのがあるんです。これちょっと説明しないと、これがなんで私が説明できないんで、ちょっとこれだけは説明させてください。ちょっと消えちゃったんです。はい。A さんっていう電話、例えば東京に住んでる A さんがいます。で、例えば東京に住んでる B さんに向けて電話を発信したいというパターンがあります。そうすると、何かしら電話番号を入力して、B さんに届くわけですけど、基本的にはこう交換機ってものを通じて、届く。で、同じ交換機しない局番の場合は03番号で省略できます。それは同じ交換機内だから、それを判別しなくても B さんだってことが分かるから、03省略できる。例えば、隣の県の埼玉県にかけたいって場合は048っていうのを最初につけないといけないと思うんですけど、それは外の交換機とやり取りしないといけなくなるからで、048っていうのがまず埼玉県の交換機があるっていうのを判別した後、それ以降の電話番号を埼玉県内の交換機を通じて、ようやくその C さんの電話がつながるといった仕組みになります。これ割とウェブの仕組みとちょっと似てるっちゃ似てるんですけど、これはですね、交換機を通じて目的の人とやり取りをしている。そういう仕組みなんです。で、これは本当に一般的な電話の仕組みなんですけど、じゃあこれを例えば企業の内線電話で実現したい。あと本格的なコールセンターっていろんな機能があるんですけど、そういうものをじゃあどうやって実現したいのっていう時には、システム化っていうのがどうしても必要になってくる。ここからちょっと複雑になってくるんですけど、PBX って呼ばれる、社内で先ほどの交換機を持ちましょうって話なんですね。で、これが企業内交換機って呼ばれていて、社内のサーバーみたいな、それを立てることで、
例えばその同じ交換機、企業内交換機内だったら、非常に短い3桁の電話番号を入力するだけで内線がつながる。これもまさにさっきの03を省略できると同じような感覚で企業内交換機を持てば、その少ない電話番号で中がつながる。っていうのが、割と今まで一般的な企業の電話の内線の仕組みということがありました。で、時代はどんどん流れていって、その IP 電話っていう仕組みが登場してきました。で、これの仕組みのベースとなるのが、この下の方の IPPBX って呼ばれるもので、また別のサーバー、インターネットとつながる電話のサーバーみたいなところを立てるんですね。で、これがよく言われるアスタリスクで、これ電話業界ですごい有名な、オープンソースがあって、これを企業ごとに構築して、で、それが企業内の電話とか企業内のコールセンターみたいなのを立てることで、結構それで儲けてきたというか、その会社のためにアスタリスクってサーバーを立ててやってくるみたいな、すごいクラウドの世界でいうとオンプレミスっていうもの、これがすごい盛り上がってきたといった背景で、それぞれの PBX は結局はですね、外の交換機、これは東京都の交換機でも埼玉の何でもいいんですけど、それを通じて C さんの電話がつながる。そのような流れですね。はい、ちょっとすごいなんでこんなページっていうのがあるんですけど、社内交換機を持つメリットとしては、まず内線通話っていうのが実現できます。結構これは一番大事なのは通話量の節約です。企業内で電話するのにいちいち外線通してはその分だけ電話料を払わないといけないんだけど、中で持っていればそれが劇的に抑えられる。あと代表電話番号ということで、一人一人が外向けの電話番号を持つ必要がなくなるので、みんなの電話が鳴ったりとか一部の人が鳴ってその人が出る。あとは内線転送ってところもできますので、保有とかで誰かが取り継ぐことを保有で、先ほど下の例にあった IPPBX ってものを使えば、その他より複雑なコールセンターの機能が作れるといったところになります。当然のことながら、これはオンプレミスと同じ形でデメリットとしては専用の PBX のサーバーが立てないといけないので、1ヶ月とか普通にかかってましたし、初期費用っていうのもめちゃくちゃかかっていた。これが最大のデメリット。でもこういう仕組みが実は結構最近まですごい一般的だったんです。電話業界で。ようやく最近、これらのデメリットを解決するために、電話交換機自体をクラウド化しようっていう流れがやってきて、ようやくこれが最近交換機ですけど、具体的にどういうことかっていうと、A さんとか B さん、A さんは普通のシップの電話なんですけど、B さんは別にパソコンでも携帯でもスマホでも何でもいいんですよ。それらを結局そのクラウド上に立てられた PBX を通じて、その他の市外の交換機を通じて、C さんと電話するっていう形が実現できる。このクラウド上に PBX を置くっていうところのメリットは、やはりですね、自社で交換機を持つ必要がなくなる。それによって初期コストっていうのをゼロに抑えることができますし、固定資産の負担を軽減することができます。で、何よりですね、その今まで1ヶ月普通にかかってたところが、最低でも3日とか1週間、そういった導入スピードがより速くで、これも本当にもうオンプレミスのサーバーとクラウドの違いみたいなものなんですけど、定期的なアップデートを受けることができるので、お客さんは常に最新の電話システムを使うことができるというところで、割とその電話業界はこれからクラウドだみたいな形で、ネットの世界とは3年か4年ぐらい遅れて、ようやくクラウドっていう時代がやってきている。で、ようやくこの Twilio っていう技術が登場してきます。で、この Twilio ってすごい最近エンジニア界ではすごい注目されている API で、これ何がすごいのかというところをちょっとご説明します。何かっていうと、先ほどのクラウド PBX がまさに Twilio なんです。なんで、A さんとか B さん、どんな端末でもいいですけど、その Twilio に電話をかければ、外の交換機につながって C さんの例えば03番号と電話ができます。Twilio は基本的にそのクラウド PBX だっていうイメージで違ってないです。で、この Twilio の本当に一番すごいところっていうのが、まさにこの一つ目のお話になってくるんですけど、クラウド PBX サービスっていうのはそれぞれ会社が持つようなサービスなんですけど、それと同じ仕組みを私たち開発者が API を通じて操作できる。これによって今までのクラウド IPBX を提供しているサービス同等の機能を私たちで Web の知識だけで実現することができるというところで、いきなり電話業界の最先端を実はこの Twilio を使えば、皆さんが電話知識全然なくても Web の知識だけで作れてしまう
いうところが実は一番すごい。で具体的にはその Web の技術の上で何ができるのかっていうと、音声の再生、電話かけた瞬間に何かしらの音声が流れるんです。あとは、電話出た瞬間に違う人に電話かけたり、携帯でもです。あとは通話内容を録音したりとか、保留もできますし、1シャープとそういったプッシュ操作もできる。あとは Q って言って、しばらくお待ちくださいっていうアナウンス流して、音楽流してですね、渡しといて、オペレーター側からどんどんつなげていくみたいな、そういう割と新しめのコールセンターのキューイングっていうんですけど、それも簡単に実現で、何よりですね、クラウドですので、電話回線そもそも会社が持つ必要がなくなります。あとですね、コールセンターっていうと、チャンネルって概念があって、同時に何通話できるっていう制限がある。これが10回線、20回線同時にできるようにするんだったら、その分回線が必要で、その分お金を払わなきゃいけない。ただ、これはもうクラウドサービスで、もうどんだけ電話がかかってきても、私たちは電話が出ないといったところ、チャンネルっていうこの概念がなくなるというのは、本当にまた素晴らしい。ということが、これを次のすごい。ということで、電話の歴史というか流れをちょっとまとめますと、実はですね、つい最近1年、2年で、ようやく電話と Web の垣根っていうのがなくなってきた。今まではもう電話は電話、Web は Web って完全に確立された世界だったんですけど、それらがついにまとまり始めているといったところが、最近の電話業界の何がここでですね、ようやくこのテーマである WebRTC というところの説明ができるようになります。じゃあ WebRTC、具体的には何なのか説明いたします。WebRTC、Web リアルタイムコミュニケーションと呼ばれていまして、私、Web 業界に詳しい方であったらすごい知ってると思うんですけど、HTML5 という新しい仕様として最近出てきた技術なので、Web の技術でそのリアルタイムコミュニケーションができますよというところになります。まずはですね、何ができるのかと説明した方が早いと思うので、WebRTC 何ができるのかご説明します。まずは先ほどご説明したように、電話っていうのが WebRTC 使うとできる。あと、ブラウザ上で人の声を録音したりとか、いったところもできる。これどういうことですかというと、そのデバイスのマイクとか、デバイスのスピーカーとか、そういったものをブラウザで操作できる。で、さらに、一番有名で、WebRTC で一番有名な例はビデオ通話ですね。そのウェブ上で2人がなんかログインして、で、それでコミュニケーション取れるみたいな。これが WebRTC で一番有名な例ですけど、ビデオ通話もちろん。あと、データ共有というところで、P2P の通信ですので、特に大容量、ビデオ、そういったところをより早くですね、お互いがデータのやり取りができる、データ共有というところもできます。あとですね、映像配信というところで、これ右側がその相手のコミュニケーションの仕方なんですけど、これいろんなコミュニケーションの仕方があるんですけど、実はこの一番下のように、ある一人の人がたくさんの人にストリーミング配信みたいな、ニコ生とかそういったところに近いんですけど、そういったものも実は WebRTC で実現できる。ということで、本当にいろんな形のコミュニケーションの仕方が実は Web でできるようになってきる。これが WebRTC。私たちが考える WebRTC で一番すごい、これ私実際に入れちゃってるんですけど、直接つながるんです。なんで、先ほどのビデオ通話っていう例が一番イメージしやすいんですけど、ブラウザとブラウザでもちろん電話がビデオ通話ができるようになる。それ以外のスマホアプリと PC ブラウザが直接つながれる。あと下にあるのはシップホンと呼ばれる電話機です。電話機とブラウザで電話できるとか、これが右上のこの IPPBX っていうのが先ほどの電話交換機です。電話交換機と PC ブラウザがつながることができる。こんな形でいろんなものがピアって呼ばれるその、終着点ですね。これが直接つながるっていうのができる。だからブラウザだけがつながるだけじゃないんですよ。ここを実は知らない人がいて、これが実はすごい。ということで、今までですね、電話っていうところは電話機、シップホン、何かしらの専用端末用意しなかったっていうのがあったんですけど、私たちはその WebRTC に対応した、例えば Google クラウドを使うことで、その外の交換機を通じて、一般の電話と電話ができる。そういった組み合わせの仕方が可能になってきて、もちろんブラウザとブラウザで電話することもできますし、それはもう、その人次第でどんなやり方のコミュニケーションできるようになっているということがあります。なので、もう一回まとめますと、WebRTC のコールセンター何がいいのっていうと、
電話とウェブの究極の融合が可能である。で、今まで電話って言ったら何かしらの電話機を用意するか、専用ソフトウェアでインストールしないといけなかったんですけど、私たちはもう Chrome っていう誰もが持ってる、そういうブラウザのプラットフォームにアクセスするだけで電話ができてしまう。それによって何が嬉しいかっていうと、まず圧倒的な低価格を実現することができる。初期費用はもちろん可能で、導入も容易。皆さんがログインするログイン ID とパスワードを入れるだけでも電話ができるようになってしまう。で、あとですね、その高機能っていうのは、ウェブの普通の技術をどんどん拡張していけばいいだけですので、どんどんですね、本格的なコールセンターの機能っていうのを、ウェブの技術だけで高機能化していくことということで、圧倒的な開発スピードを実現することができます。私たちですね、電話業界ですとか、あとはカスタマーサポート、そういった業界では特にですね、オムニチャンネルっていうのがキーワードとなってまして、これは電話とかビデオとかチャットとかメール、それらのチャンネルを全て統合したサポートを実現しようっていうのがオムニチャンネルです。これもうちょっと詳しく説明すると、例えばお客さんがメールで問い合わせてきました。で、そのお客さんはメールで全然返信来ないから仕方ないから電話かけましたと言ったときに、さっきメールを、その人は多分きっとさっきメールを送ったんですけど、全然返信来ないんですけどっていう連絡多分来ます。その時にオペレーターが電話通じて、この人は前にメールしてきたっていうところを把握できるかって普通に考えれば無理です。ただ、そのウェブ上で全部情報を貯めておけば、電話が来た時に、この人からはこういうメールが以前来た。この人はこういったチャットを以前にした。そういったものを全て情報として蓄えていくことで、あの時メールいただきました。返信できずにすみません。ただ今電話で出てるんで、サポートできますというところで、あらかじめその文脈といいますか、以前この人はどういう状態だったのかって理解しながらサポートができるように。これはですね、顧客満足度をどんどん上げていくキーワードになっていきますし、より早い素早い問題解決のスピードっていうのを上げることができる。なので、このコールセンター業界は実はこのオムニチャンネルすごい注目しているんですけど、技術的にすごい難しいんで、みんななかなか実現できない。そういった背景。ただ WebRTC コールセンターを作れば、そういう夢のような顧客を紐づけることが可能になる。ただですね、そんな夢のような話ばっかりじゃなくてですね、WebRTC 当然課題があります。まず一つはあまりにも最新技術すぎるので、まだ実は仕様が固まりきれてないというところがあります。ここはですね、大手がなかなか WebRTC に入れない一番の理由でして、やっぱりそのある程度固まってしっかりと安定的に動くっていう保証がないと実現できないんです。なんで、そこはなかなかの課題になる。まだちょっと WebRTC っていうと P2P の仕組みっていうふうにとはいえ、実はシグナリングっていうちょっとしたサーバーを立てない。これ用。これは何かっていうと、結局その相手 A さんと B さんと通話するときに A さんと B さんそれぞれどこにいるのっていうのを知らないと結局通話できないです。それってブラウザーではできなくてサーバー側でちゃんと指定してあげないといけないです。これの仕組みをちょっと作っていて、これが結構大変。あとですね、私たちウェブ業界の人だったら全然そんなの知らなくていいんですけど、やっぱりその電話とかそういうネットワークの仕組みっていうのをちゃんと知らないとWebRTC うまく作れないっていうところがやっぱり今まですごい大きな話になりました。あとですね、これ後ほど説明するんですけど、WebRTC ユーザー環境非常に大きく依存します。ここを、ちょっと私たちは実際 WebRTC サービスを運用してるんで、どうやったら解決できるのっていうところを、後ほど説明したいと思います。ただですね、これらの課題って意外ともう3年前の話ですから、どんどん今改善されてきて、なので、だからこそ私たちは WebRTC のサービスを運用できている。具体的には何かというと、実はこの WebRTC のクラウド API っていうのは Twilio に提供してくれてるんです。他にも実はたくさんあるんですけど、Twilio ってその一例としてあります。で、Twilio 何やってくれるのかっていうと、WebRTC の最新を追ってくれるんです。だから WebRTC どんどん今進化してますけど、それらの変更を彼らが実装してくれる。私たちはその実装してくれた SDK を使ってちょっとしたプログラミングをするだけで WebRTC っていう最新技術をいとも簡単に扱えることができるようになる。こういう背景があって、これがですね、3年経った今、ようやくすごい充実してきて、いろんなサービスを作れるようになってきた。そういう背景があるんです。改めまして、Twilio って今まで説明したんですけど、何なのかここで改めて説明します。私ですね、Twilio ユーザーグループというところでも活動
をしてまして、今回その関係でちょっと出させていただいたというのもあるんですけど、Twilio は何かというと、クラウドのコミュニケーションの API サービスというふうに言われています。なので、音声通話、先ほどの電話もそうですし、ブラウザとブラウザの通話でもいいんですけど、そういった通話を簡単に実現できますし、あとは SNS でメールを送ったり、あとはビデオ通話、チャット、あとは携帯とかそういったのを通知を送るんです。あとはクラウド上にデータを同期するような仕組み。あとは IoT ですね。今日ソラコモさんもいらっしゃいますけど、ソラコモさんのようなシステム、仕組みも実は Twilio を使えばできる。そういうような形で、あらゆるデバイスとか人がコミュニケーションをするために必要な機能というのを Twilio を使えばすぐに実現できる。といったところが最大だと。今回ブルミックさんとかそういったところの関係もありますので、ちょっと唯一これ出てくるんですけど、Twilio のアドオンっていうのを使えば、実はワトソンとの連携もすごい簡単にできます。具体的にどういうことができるかというと、例えば電話をしました。で、その電話した後は録音のファイルがゲットできるんで、その録音ファイルをワトソンに投げると、例えば音声をテキスト化したりですとか、あとは電話来た時にそのテキストをワトソンで生成して、それを Twilio に読ませて、で、人工知能の電話相手みたいなところも実現できるというところで、組み合わせ次第でですね、いろんなその電話の仕組みっていうのを構築することができる。で、Twilio の大きな特徴としては、初めから重量課金ということで、非常に通話量が安いです。1分何円とかそんな単位で、どんどんできるので、どんなに小規模な開発者でも、ちょっとの金額だけで、そういう革新的な電話のサービス、コミュニケーションのサービスっていうのを作れるという可能性を広げています。なので、Twilio っていうのは、いろんなところでハッカソンやってますし、なんかいろんな勉強会とかでもこういうのを作ってみたいみたいな方法も、エンジニア界隈ですごい盛り上がる。そんなところで全国で勉強会やってます。私がですね、Twilio の東京の特に勉強会とか、オーガナイズというのを協力している立場です。で、そういったところでいろんな勉強会やってますので、もしよろしければ参加いただければと思います。これちょっと Twilio UG からの話です。なので、ちょっと WebRTC の話ちょっとまとめますと、結構従来は深い専門性を必要電話もそうですし、WebRTC 自体もそうなんですけど、今までそれすごい知識必要だったんですが、こういった API をうまく活用することで、コミュニケーションの技術っていうのが誰でも簡単に実現できるようになった。で、この今まで難しかったものが簡単にできるようになったっていうのが、やっぱりそれがオープンクラウドイノベーションの一つなんじゃないかなと思って、Twilio そのうちの一つだというところを、今日お伝えしたいと思います。でですね、ちょっと今まで理論っぽいことばっかり話してたので、具体的にじゃあどんなことが新しくできるのかというところをちょっと皆さんにお見せしたいと思います。私たちがですね、提供しているのはコールコネクトというサービスでして、これがまさに WebRTC ベースのコールセンターサービスになります。ちょっとサービスの思いをちょっと最初にお伝えしたいんですけど、結構ですね、私たちのターゲット小規模のスタートアップですとか EC サイトとかなんですけど、彼らって割と顧客対応のメールやチャットで十分だと思うんですね、する節があるんです。ただそれって本当に自分たち都合だと思って、本当に顧客満足を追求するなら、そのリアルタイムで解決できる電話っていうのは必ず用意しないといけない。そうなった時に、やっぱりその小規模ってすごいお金もかかるし、時間もかかるので、電話ってどうしようって話になるんですけど、私たちのサービスを使えば、ビジネスを成功に導くツールになるということを信じてですね、日々開発しております。具体的な特徴になるんですけど、私たちのコールコネクトは実はですね、国内今のところ唯一の完全 SaaS 型 WebRTC コールセンターになっています。他にも WebRTC コールセンターっていうのはあるにはあるんですけど、それは事前にですね、今まで通りなんか営業がついてきて、何かしらカスタマイズして稼ぐみたいな、そういった形が多いんです。ただ私たちのサービスはそうじゃなくて、もう本当にウェブ上に来て、会員登録を申し込むだけでログインが発行されて、その場で使うことができる。5分で導入っていうのはそういう意味です。あとですね、この電話業界ではすごい革新的なんですけど、14日から無料トライアル。これですね、結構そういうメールとかそういう仕組みだったら別にお金かかんないんですけど、電話は普通にかかってるものを14日間無料でできちゃう。これはもうかなり僕は奮発して頑張ってます。はい、あとですね、PC 電話とともに PC でできるからブラウザ上で顧客情報や通話履歴を管理することができる。あとは何よりですね、クラウドサービス
で他のあらゆるクラウドサービスと連携して、より密な顧客サポートを実現することができますということを売りにしています。ちょっとデモをお見せしたいと思います。これが最初の設定画面になるんですけど、私たちがコールコネクト登録していただくと、何かしらの050番号を発行します。今回はこの050-3477-4709というものが例としてあるんですけど、まずこれ電話かかってきたときにどういう処理をするのっていう設定をしています。でも自動音ガイダンスで何々の方は1とシャープみたいなアナウンスを流したければこれをオンにするんです。オンにするんですけど、いきなり電話かかってきて電話鳴らしたい、こっちの電話鳴らしたいっていうのであれば、この設定だけで大丈夫です。せっかくなんで今回自動音ガイダンスをオンにして、違う電話番号です。電話番号どんどん追加できてですね、これちょっと話が外れるんですけど、050番号欲しければ、こんな感じで、これで選択して、ここに押すだけで、それだけでここにできちゃう。何の申請もいらないです。で、こんな感じで複数持つことができて、こっちで自動音ガイダンスを設定してみましょう。これもね、この音声の録音も実は Web アーティスト使ってるんですけど、お電話ありがとうございます。ブルーミックスに問い合わせの方は1とシャープ、またその時に問い合わせの方は2とシャープを押してください。みたいな、何かしらここで吹き込む。ブルーミックスに問い合わせの方は1とシャープ、ブラウザ上でログインの問い合わせの方は2とシャープを押してください。これだけで、実は電話かけてきたときにその音声が流れます。で続いて、じゃあ1とシャープを押したときに誰の電話鳴らすのってところの設定をしていくんですけど、今回は PC、このブラウザで鳴らす設定をします。私のパソコンなんで、こんな感じで、ちょっと設定をする。でこれでも1とシャープをしたら、私のパソコンが鳴るように設定完了しました。で今度2とシャープをしたときに、じゃあどう鳴らすのって設定を、それぞれ設定していく。あとですね、同時転送っていうところも可能で、例えば出先の時は090番号を一緒に設定しておけば、パソコンでログインしてなかった場合は、そっちの携帯、同時になるんで、携帯もなるんで、携帯で出て通話ができるみたいな、そういう柔軟な電話の受け方が可能です。今回はですね、パソコンだけ鳴らす設定。これだけで完了です。もうこれが私たちが5分で電話を始められるっていう理由が。実際これ電話かけてみましょう。これ電話かけてさっきの音声が鳴ります。で、1とシャープを押しましょう。そうするとこんな感じでブラウザで電話が出て着信が来る。しかもあらかじめ顧客情報を登録しておけば誰が電話かかってきたことが分かるんで、例えば本間さんはいつもお世話になっておりますっていうそういう電話対応ができるようになるんですね。でしかも今まで誰がどんな対応してきたのっていうのが一つの対応にするんですけど、それが分かる。当然保留もできる。そうするとこんな感じで音楽を流して、よくあるビジネスの仕組みです。そういった機能も実現することができます。で他の人に取り次ぐっていう時も、コールコネクトにログインすれば、この1ってアイコンをクリックして、この人にかけるってやれば、他の人が電話に取り次ぐこともできる。これができる、あれができるみたいな説明ばっかりなんです。実は、もしもし、すみません。こうやってメモとしてどんどん保存していけば、先ほどの通話履この通話履歴でどんな対応してきたかっていうのが一目で見れるんで、今まではですね、電話が来たら何かしらメモを入力して、誰々さんから電話ですで取り次ぐみたいなところが必要だった。で、それ終わった後、何かしらドキュメント入力するようにしない限りは、どんどん忘れ去られている情報だったんで、でも電話の情報って。ただ、私たちはさっきのメモをどんどん入力していくだけで、誰がいつどんな対応をして、しかもその内容がどういう内容だったのか、
後で録音聞き返すことができます。ここで聞き逃しっていうところも防ぐと、不正な発言が出たところも、チェックするということが、でここから先ちょっと細かい話なんですけど、コールセンターっぽいその統計の情報とか、今日1日何件来て、どれだけ取り逃してるんだというところも分析できるので、今月はちょっと大きさが多かったから、今月はもっとよくしようみたいな。これ、普通のコールセンターでよくある話ですけど、それが誰でもできる、分析して、改善できる電話サポートっていうのを実現する。これもクラウドサービスだからこそっていうところがあります。最後になるんですけど、先ほど連携をたくさん提供していると申してました。キントーン、ネクストエンジ、セールスソース、ご存知の方多いと思うんですけど、これらは企業の顧客情報を保存しています。でそこに電話番号が紐づいていれば、それらの情報をコールポイントに持ってくることができます。先ほど私今、セールスソース連携しているんで、こちらを見ると、これセールスソースのリンクがあります。このセールスソースのリンククリックするだけで、ちょっと今ログインしてみます。これだけで、その顧客情報っていうのを一瞬で見ることができます。こんな感じです。セールスソースとコールコネクトが連携しているので、こっちで顧客管理っていうのをメインでやって、で、コールコネクトは電話対応だけみたいなサポートも可能です。そういった顧客の動機以外にですね、スラックやチャットワークみたいな、よく最近スタートアップをよく使われるツールなんですけど、もちろんバックログとかもありますし、そういった通話した後に、この人がこういう電話をしましたというところをチーム内に共有することができる。だから、コールコネクトにログインしている人だけじゃなくて、普通の開発の人とかもどんな電話が来たのかっていうのが、リアルタイムで把握することができる。これによって顧客の声っていうのをどんどん社内に共有していって、より改善できるサポートでより良い顧客満足度っていうのを実現することができる。さらにですね、こちら、今日開発者の方もいらっしゃると思うので、それで API とか、あと Webhook みたいなのを通じて、自分たちでコールコネクトをカスタマイズすることも、お好きなプログラミングで何かしらの連携が可能になってきます。このようなところですね、よりクラウドらしいという、今まではコールセンターでこういうのを実現するとかなり難しかったんですけど、クラウドで WebRTC コールセンターを実現したことによって、こういう他の連携というのが実現できるようになってきたということが、デモとしては以上簡単にはなんですけども、あとですね、発信もできます。ここから電話番号を入力すれば発信もできますので、自発信ですね。それもはい。今日の説明の中でも WebRTC 自体に興味を持ったという方もしいらっしゃいましたらですね、実際結構その WebRTC 本気でサービス運用している会社って実はまだ日本に全然いない話でして、その経験からちょっと話してもらうと、実は iOS が全然 WebRTC 対応していないところがあって、iOS の Chrome でも電話することができます。Android の Chrome は新しく WebRTC サポートしていて、実はですね、この Android の Chrome で入って電話発信とか受信、実はできちゃうんです。だけど iOS で。あとですね、ユーザー環境をチェックするページは絶対必要です。これは本当に WebRTC それユーザーの環境に依存するサービスですので、あらかじめあなたの環境は WebRTC 使えますよというところを何かしらのチェックをするページを用意しなければならない。ここから先が一番辛い話で WebRTC サービスを運用する。ヘッドセットの品質すごいサイズなんです。結構安っぽいヘッドセット使ってるとそれだけで音質悪いという問い合わせが来てしまう。あとはですね、ネットワークの状況も非常に影響されます。通話状態、接続状態っていうのは、例えばですね、そもそもの Wi-Fi の接続が弱かったりとか、あとはコワーキングスペースみたいな同時接続がたくさんするような場所、そういったところで音質すごい影響されます。あとは地理です。沖縄とか北海道でコールセンターを受ける人多いんですけど、電話回線じゃなくてインターネット回線を使うので、その距離に応じて影響出てしまう。最近ですと結構コールセンターを海外に投げる人も多くて、うちだとタイでなんかコールセンターやるみたいな話で使っていただいてるお客さんいるんですけど、やっぱり音質っていうのはどうしても悪いっていうところが来てしまう。そういうところでも音質悪いっていう問い合わせが必ず来るように WebRTC を運用していく。ですけど、これってお客さんは僕らのせいみたいな感じで電話してくるんですけど、ほとんどがですね、
そのお客さんのネットワークのせいなんです。これはちょっとすごい言いにくくてですね、ただ確認してみてくださいってところは必ず言うんですけど、そういったところでそのユーザーの教育ってところが必要なんです。もちろん私たちも音質を良くする努力しているんですけどって言うんですけど、ぶっちゃけそれは全然できなくて、お客さんのネットワークを良くしない限りは音声良くならない。ここはですね、ネットワークがどんどん品質良くなってくれば解決してくれる話だと思うんですけど、ここはですね、WebRTC を運用する上で覚悟しないといけないところで、ではちょっと終わりといったところで、まとめというところを書いていきたいと思うんですけど、ちょっとWebRTC 実際に興味を持った方に対してのお話なんですが、WebRTC で何かするなら、Chrome 限定にするしかないです。Web ブラウザです。インターネットエクスプローラーとか、Safari とか、そういうのはもう最初から除外しないといけない。で、そこで言えるのは、WebRTC みたいな最新技術を使えるような人が、そもそも IE 使えますかって話で、だからそれ新しいもの好きの人は、基本的に Chrome 使うよねっていう前提で運用するしかないです。それがですね、アプリ限定にするっていう方法があります。iPhone アプリとか Android アプリっていうアプリ単位でやれば WebRTC 実は使えるので、そういったそういう限定にするっていう方法があります。WebRTC からもうどっちかでしか今のところは対応できます。あともうちょっと細かい話なんですけど、WebRTC とか WebSocket みたいな、これ HTML5 の新しい技術を使うんだったら、シングルページアプリケーション化っていうのがマストで必要になってきます。で、このシングルページアプリケーションっていうのは何かっていうのを、ちょっと知ってる方が多いと思うんですけど、説明すると、このコールコネクトを今リンククリックしたときに、今までよくある更新的な感覚がないです。上のヘッダー見ていただきたいんですけど、更新されてる感覚ないです。これがブラウザのリロードを返さないで、JavaScript を通じてブラウザがリロードしていると。だから、電話が来た時も電話がし続けられる。これが普通の今までのリンクで普通に遷移しちゃうようなページを作ってしまうと、WebRTC で電話している時にそれクリックしちゃうと、その時点で通話終了しちゃうんです。だからもう使い物にならないサービスになってしまう。WebSocket も同様で、一回コネクションを接続したら、チャットみたいな、チャットしてるのに更新ばっかりしているようなサービスだと、そもそも使いにくいっていうのもあるし、更新して取ってこれるようないいサービス、取ってこれるだけでサービスでよければ、ニュースサイトみたいなやつで、あれはそもそも WebSocket 使う必要もないし、WebRTC じゃない、シングルページアプリケーション化する必要もない。だからこそで最近、JavaScript 界隈では、React とか Angular とか、Vue.js とかいろんなフレームワーク出てきてるんですけど、こういったその WebRTC とか WebSocket が出てきたって背景があるからこそ、こういうシングルページアプリケーションっていう概念が出てきた。これちょっと専門的な話だったんです。あとですね、WebRTC、WebSocket 使うなら最新の技術をどんどん取り入れましょうというところで、もう WebRTC っていうのはかなりブラウザ限定されているので、その時点で、それを使えるって時点で、他のあらゆる HTML の新しい技術使えるんです。特に今最近注目されているのはサービスワーカーと呼ばれるバックグラウンドでも動かせる JavaScript ですとか、あとはキャンバス。先ほどの分岐の仕組みっていうのはキャンバス使って描画してるんですけど、そういうより、カスタマイズされた表示といいますか、HTML だけで表示できないようなものを表示したりとか、あといろいろヒストリー API、ファイル API、HAI、デバイス API、本当にたくさんの新技術が JavaScript で実現できるようになってきている。これらを積極的に使うことで、よりユーザー体験を向上させることができる。ここは私の予想というか、確実な未来だと思っているんですけど、スマホアプリ、実は今作るには、Swift とか Java とか、そういう専用の言語を使わないといけない。ただそういう時代はどんどんなくなってくると思っていて、どんどんそれウェブ化されていく。JavaScript 書くだけでアプリのようなものが実現できるようになっていく。先ほどの HTML5 の目的っていうのはまさにそれがあって、デバイスでも普通にアプリのように使えるようにする。ウェブがアプリのようになってくるっていうところを一つの目標になっている。なんで、ウェブはどんどんそうなっていく。で、ウェブアプリはやがてスマホアプリのようになるっていうのもあって、今先ほどのコールコネクトもすごいアプリっぽかったんですね、どっちかっていうと。実はこの Android アプリのコールコネクト、Android のウェブブラウザでもコールコネクト使えるんですけど、そのようにですね、どんどんウェブアプリってスマホアプリっぽくなっていく。で、スマホアプリっぽくするのであれば、先ほどの HTML5 をたくさん使わないとそういうふうにはできないということです。こういった今後の流れっても簡単に予測できる。はい。なので、クラウドイノベーションっていうのは今回のブルーミスと私の本業の IBM さんですね、クラウドイノベーションフェスタがあると思うんですけど、それっていうのは基本的に基本技術の革
新から生まれる今回の WebRTC とか WebSocket、そういった技術を使うことで、今まで大企業とかができなかったような技術を実現することになる。という意味で、この技術の引き出しを増やすというのがとても大事になってきていて、一つの例えばプログラミング言語とか、一つのフレームワークを極めるというのも一つ大事なことではあるんですけど、例えばツイリオでチャットが簡単に作れる、ツイリオを使えば WebRTC が簡単に作れるみたいな、そういう引き出しをどんどん持っておけば、それを自分で一から実装する必要がなくなる。そこはですね、非常に、何かしらのイノベーションフェスタっていうなんで、そういうのを実現できる可能性があるんじゃないかなと、私はすごい最近感じている。その上でとても大事なのは、例えば JavaScript なんですよ。これは今後必ず大事な言語になるとは 100% 間違いない話で、これ JavaScript をちゃんと極めて、その Web と Web でしっかり動くようなものを作れるっていう状態に持っていくことが一つとても重要です。でそれにクラウド API ですね、GoogleX とか Watson、そして Twilio、何でもいいんですけど、そういったものを組み合わせることで、今まで例えばコールセンターで実現不可能だった先ほどの Web 上で電話するところも実現できるようになる。ちょっと以上で大体話は終わりなんですけど、もしですね、先ほどのコールコネクトのより詳細なデモですとか、どうやってできているのか、もうちょい技術的な話、もし興味のある方いらっしゃれば、出てする前にいますので、来ていただければと思います。ちょっとプレゼントキャンペーンもやっていきます。以上、終わります。ご視聴ありがとうございます。